はい、皆さんこんにちは、チェでございます。 PC88 のですね、英雄伝説2パート26ですね、やっていきたいと思いますね。どこまで来たのかなもう分かんないほんまに相変わらずとにかくね、いろんなとこに行かないとダメでしょ。何するんだっけ。多分ね、あと2つ3つね、行けるところがあって、ここ多分おじいさんのとこねだと思うんですよね。多分この T 字はそうだよね。多分ね、マッピングツールもないんでね、そういう、あら、なんか来ちゃったけど、左手で行くんだったらこっちか。いや、でも宝箱が開いてたらあれなんだよね。そうなんだよ、あの4つ角がね、確か2つぐらいあるんですよ、この名誉は。あ、新しいとこだ。あー、これはいい感じでしょうね。これは新曲ですね。新曲出ましたね。グロストス城に行かないといけないのかな、確か。階段か。階層に行っちゃうとね、もう一発道が分からなくなるんだよね、私ね。もうこれ以上やめてほしいんですよね。こんな感じかな。これ地下1個下がったということですもんね。ねえ、ああ、またなんかいっぱい分かれてきちゃって。今度上がるのね。なんか嫌な感じが。いますけど、まあランプとかはあるんでね、ランプがあるんでしばらく明かりに困ることはないですよね。ランプね、ランプ手に入りましたね。でこんな感じで、こっちもまた道あるのね。箱が一つね、目安になるんでね、開いてないでね。眠り竹、これ多分敵のねあれなんですよね、眠らしを。まあそのままですけどね。で左手をずっと使っていきながらの、これ違うでしょ。今度こっちね。でまたこう行って、ランプがあと3つね。あ、松明まだあるのね。松明があったんで、松明先使っちゃう。ほんと広いよね、これね。ほんと広いわ。おい、あ、なんか来た。来ましたね。あ、はあはあはあ。ああ、はいはいはい。ここにガードが一人いるんですよね。よいしょ。なんだお前らは。ここは皇帝陛下の命令で立ち入り禁止だ。さっさと立ち去れ。だけかい。アネスの塔って書いてますね。あれ、私ひょっとして左手で伝ってきてるって言っても、右手で伝ってきてる感じがましたけど、本当にちゃんと左手できたかな。今ふとちょっと思っちゃったんですけどね。あ、そうね、ちゃんと行ってるね。あ、よかった。また地下行くのか。戻るんだったらいいんだけどね。これで複雑になってまた困るな。あれ、どうだったかな。おお、なんもない。すいません、急に鼻がちょっとむずむずねしちゃいましたけど。でこっち回って、どこ行くんだろう。あれで左よね。あれ、なんか行けない。なんか見えるんですけどね、向こうに壁みたいなのがね。あれ、また階段か。ってか戻ってきてるよね、これ多分ね。これ多分戻ってきてますよね。戻ってきてるよね。
で次あの四つ角にまた行ってないか。あ、タイマーだからすごく暗くなっていっちゃうね。こう来て、うわぁ、あ、違うね、まだ下行かないと。あ、うんうん。で、また分かれ道ね。困ったなぁ。いや、もうちょっと見えないんでね、ランプね。ほんと、タイマーとかね、持ち悪いね。あ、ここや、四つ角ね。ね。で、どうなるんだい？ああ、なんもないよね。また道がね。ああ、またいっぱい出てきてんな。南行って。おお、なんか。なんだこれ。すごい複雑なんだけど、ああ、宝箱ね。あ、ランプ。またまたランプですね。敵が出て、敵がランプを落としてくれたらそれでいいんですけどね。で、しばらく出て、刻んで出てこないんでしょうね。で、こうか。で、こうか。で、ああ、宝箱 ね。あ、あれ？同じパターンね、眠るだけね。なんか似たような感じですね。こっち来て、何もなしで、こんなような感じですかね。で、こうかな。お、どこ？あ、アフルから白って出てますね、右下ね。いいのかな。はい、こうなって、ああ、まあこっちでいいのかな、とりあえずはね。ダメだったらまた引き返してくれると、ああ、思うんでね、もう。あ、宝箱ね、着付け薬、まあリーフみたいなもんでしょうね。で、こう行って、こう行って、はいはい。今のとこもね、T 字路なんでね、もうおじいさんに会ったとこにしか見えないんだけど。はい、ランプ。ランプですね。あとね、もう、なかなかね、もうこううるつるするとね、喋るネタがなくなってくるんですよね。あ、しかしこれじゃ、ああ、持てないか。どうしよう。使う？何も使えるもんないよね。はいはい。はい。ああ、ないよね。どうしよう。これでもね、開けないとね、開けなくていいか。覚えてるか。覚えてるよね。あ、まだ後の方でね。うわー、相手の宝箱があるとかいうのが目に浮かぶんですけどね、私がね、同じことに来てもね。あ、来たね。来ました。違いましたね。白と思ったんですけど、これユイシスっていうところですね。これね、いろんなところの中心になってるんです。確かね。中に入りたいのか、入りたいなら通行証を渡すから持ち物を減らしてこ、ああ、そういうことね。じゃあどうする？どうしよう。眠いだけいらないか。ねえ、眠いだけいらないよね。ああ、眠いだけいらないわ。しかし何も起こらなかったで、つける。はい。中に入りたいのか、それではこれを持っていけと。アフル通行証もらいましょう。ということで中に入ります。ただね、中に入れるんですけどね、まあいいか。ここはアフルへの出口だ。外に出るなら通行証を出せ。いいえ、
取り、変な行動するとすぐに取り押さえてやるからなということで、結構ね皆さんね、社交的なんです一応ね、社交的なのかな。まあまあ、喧嘩にならないだけマシですよね。分かっているだろうが、他の地方に行くことは禁止されている。入ったところからしか出られないからな、そういうことなんですよ。だから私はアフロから入ったんだったらアフロからしか出れないんですね。邪魔だ、どけ、はいはい、いいえ。ここはね、3つ4つぐらいのね、町とのやり取りが、ちょうど中心になってるんですね。継ぎ手みたいなね、ハブになってるみたいな感じね。分かってるだろうがと。で、伊豆へも行けるんですだからね。でも出れないんですよね。で、こっちはね、キュベラに行けるんですね。ね、皆さん言うこと一緒で、こっちはない、あ、そうそう、嫌な世の中になっちゃったよな。ここで騒いでるとガードたちがすぐ寄ってくるぜ。それで多分うるさいと言ってここから追い出すんだ。あ、やだやだと。私ここで待ち合わせしてるんだけどなかなか来ないのよ。あんまりここに長くいるとガードがうるさいし困っちゃったわと。へっへっへ、あんたたちちょっと見ていかないか。隣にいるやつがいいもの、あ、いいですね。この町は昔ファーゲスナーの中で一番賑やかな町だったんだって。ファーゲスナーですね、ここね。いろいろな地方からたくさんの人がやってきたんだよと。でも地方間の移動が禁止になってからはこんな風に静かになっちまったんだと思うんですね。まず売りましょう。あら、鉄の盾、鉄の盾、あら、鉄の盾、鉄の盾だっけ。いや、ちょっと私間違えてますね。いや、じゃなくて買いたい、あらら、買いたい。おお、来たね。この場合は鋼の鎧かな、先ね。ちょっと待ってね、鋼の鎧って何人持ってるんでしょう。あらら、よいしょ。あ、フローラさんが鋼ね。じゃあ3つ買えないね、2つ買いましょう。よいしょ。あ、3つ買えたな。あ、買えないね。シンジさん、鋼の鎧。ダンドーさんも鋼の鎧。で、もう一度売りましょうかね。鉄の鎧と鉄の鎧で、あ、違ったね。買いたい。で、鋼の鎧をもう一個。あ、ちょうどいい感じになりましたね。鋼の鎧、これでみんな鋼の鎧ですよね。ねえねえ、はい、で売りましょう。はい、これで、これでもう万全ですね。あ、万全じゃないか強者のやりがありましたね。で、この先は城の正門につながっている。お前らは立ち入り禁止の場所だとね、言われるんですよね。お前らが入れるのはここまでだ。この先一部のものを除いて誰も入ることはできないぞ。そういうことなんですね。で、ここは邪魔な時計か。ウィルね。ですから全部4つかな、このユイシスという街はね。ということは、また出ていかないといけないので、ね、まあ武器が、ね、防具がね、手に入ったんで、よしとしましょうか。はい。じゃあ行きましょう。で、引き続きですね。ないよね。はいはい。で、T 字路が来て、ね、本当にこれマッピングシステム欲しいわ。ここかな。こっちは回復の子ね。そうね。で、はいはい。で、こう来て、とりあえず城に行かないといけないんだけどね。あ、これはヨシュアの鏡。ちょっと待って、来たね。来たわ、これヨシュアの鏡。消えないやつよね、何回使っても。あーね、あ、よかったいいの手に入った。もう一回ね。あ、ちょっと待って、これショートカット機でいけなかった。ワープか。あ、違うね。あ、これだ。
F1 だね。 F1 がショートカットになってますね。ああよかった、これでだいぶ楽になるわ。あでも移動できないよね、スクロールして動かせないよね。いやこれ吉野の鏡は良かったわ。これはいいですね、本当これはいいですね。ちょっと2回言っちゃいましたけど、これ多分ねカーニングしないといけないんでしょうけど、私はね、あまた来たね入り口がね。カーニングしてもいけるのかな。あえここはどこ、新しいとこかな。アフル、あらアフル、城にいるコーティアガードたちはかなり贅沢な生活をしているらしいけど、俺たちには贅沢はするなと言ってる。ああこう来たとこね。あそうだこれだ、これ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 、あらここはレジスタンスのとこでしょ。湖に行けなくなったので友人と連絡が取れなくなってしまったんだ。コーティアはどうしてあんなことをするんだろうとね。ここあ違うのかな。あせっかく今年は豊作で喜んでたのに皇帝の命令でほとんどを持っていかれしまったよ。あここ来たことないね、きっと多分。うちの子は水遊びが好きでよく水路に入って遊んでいるの。この前あそこの水路はお城までつながっているって言ってたけど本当かしら。あ来たね、うんこう来てないですねまだね。あ来たね言って来てないっていうのも変な言い方ですけど、これでこっから城に行けますね。昔は良かったものと先は自由になったし、あんまり厳しいこともなかったと。今じゃ皇帝に逆らったらすぐに収容所に連れて行かれてしまうというところで、ちょっと時間良くなったんでね、この辺で終わっておきたいと思いますね。PG88 の英雄伝説2ですね、パート26終わっておきたいと思います。どうもありがとうございました。